来た。ほらほら、こいつ。はい、ではね、本日、2馬力ボートリベンジ戦ということでですね、前回ですね、非常に大きい魚を逃しまして、魚を見たかったとか、まあいろいろね、まあ皆さんの要望を答えられなかったこの無念がコメント欄を綴ったわけですけど、本日は、まあこの青物ももちろんね、目指すんですけど、マダイだったりとか、まあ魚何でもいいからとにかく釣ろうという、どんどん今ね、どんどん下がってきましたけどね、この物差しどんどん下がってきましたけど、まあはい、今日は釣りますよ。釣りましょう。はい、ってことで本日ゴンノスケさん招集してます。はい、お願いします。もうカメラをね、メインでやっていただけるということで、はい、本当にありがたい限りです。ちょっとぐるぐるボート回ってるんですけど、ぐるぐる回って、今超逆光です。逆光ですね。で、2馬力ボートこんな感じで今、準備できております。はい、もう前回動画で、説明した通り、まだ何も、偽装の方は発展しておりません。はい、ってことで、もう魚探を頼りに行きたいと思うんですけど、はい、エンジンもね、皆さん絶好調ですよ。はい、行きますよ、一発指導。行きます。まあ、一発指導当たり前ですよね。もう今ちょっと走ってきたからね、これ。今かかってた気がするな。かかってたからね。ほら、一発指導。これも絶好調。絶好調。はい、行きますよ。はい。パチンゲ。でも目指すは、まずは、風が強いんで、マダイのポイント。はい。まずマダイを狙います。はい。はい、ではポイントつきました。まあ、ポイントらしきところ。ということで見てください、こちら。はい。わー、すごい。これヒロキューさんのね、エビを揃えてみました、本日は。はい。ってことで、まあいろいろ用途があります。シマエビだったりとか、これ生意気くん大エビやね。これ好きなんだ。これなんか釣れますよね。釣れそう。で、平らバーでちょっと使いたいなっていう、ちょっとこのサイズの気持ちちっちゃい、これもいいな。これ買ってみようかな。これいいな、平らバーに合うんじゃない。これあと大きさがちょうどいい。うん、ね、わー、すごい。エビの尻尾だけピュッとこう、これは取ります。はい、ね、取って、おー、もう半分餌釣りよね。ですね。ほら、こんな感じ。カッパエビ線風に。うん。で、これ4つついてるので1個だけちょっと試しにやってみよう。はい。もしかしたらなんか食ってくれる可能性もあるし、ちょっとこう、なんだろうな、タイだけじゃなくて、少しこう釣りの幅が広がる、はいはい、なんか可能性を広げる釣りになりそう。あー、風が強い。突風吹いてる、突風。急に。まだ着底しない？うん。まあ、進んでるからね。あ、着底した。ちょっと、今、ちょっと、いきなりびっくりしました、ちょっと。あんな突風が吹くなんてね。あ、いかん。ちょっと船がむっちゃ進んでるわ。流れてますね。流れてる。こんなに流れるんだね。着底しないもん、普通。ね、うん。流されちゃうから、着底しないんだよね。着底しない。で、こうやって、置き竿でもいいぐらい。ちょっとずつ浮いてくる。うん、だって、こう進んでてるもんね、これ。めっちゃ進んでるもんね。体感できるほど進んでるもんね、これ。うん、もう目に見えてわかりますよ。うん。もうこのままさ、任ずに置いときゃいいんじゃないの。流しときゃ。流しときゃいいんじゃないの、これ。すげえ流れてくわ。てか寒いわ、この格好。もうちょっと暖かい格好してよかったわ。寒かった。おお、でかいんだけど、ちょっと。え、やばい。いきなり？いきなり。え？さっきゴンさん釣りなよっつって、うん、カメラ止めたら急にドドッ。ちょっと待って、待てよ。ちょっと待って、とにかく。ゆっくり行くわ。うん、大事に大事に。大事に行こう。え、めっちゃでかい。あのね、船もね、進んでるのよ。ああ。だからちょっとね、できればね、ちょっとこういう時船長ってなんかいてくれると助かるんですね。ああ。やば、マジで？え？またかけちゃいかんのかけた。ちょっと待った。ちょっと待ってください。一回持ちますか。いや、ちょっと待ってください。片手、竿の片手、エンジン。抜けないように。え、マジ？そういうことある？ドラゴンめっちゃ出てる。どういうこと？ちょっと待って。ちょっと待って。本当待った。落ち着いて。俺ちょっと寄ります。ああ、離れちゃった。え、
ちょっと待った、抜けちゃった、ちょっと待ってください、ちょっと待ってください、そう全然ちょっと手ごちょっとごめん、やっぱ今日タイラバやめる、これね青も狙った方がいい、あ、じゃあジグ、これちょっとジグです、これもう全然太刀打ちできないです、ちょっと待った、ちょっとジグ落としますよ、しましょう、やりましょう、ちょっと待って、大丈夫落ち着いて、落ち着いてごめん、全然ね予想外もう無理だった、青もでもいけるぐらいの、はい、ちょっと本当にごめんなさい、マジで僕ね、ちょっとまだ内腕だったんで舐めてたね、舐めてました、本当に舐めてました、何も来ないだろうなと思ってました正直、でも全然なんか別でした150g いこうか、 TG ベイト、ね、うん、ちょっと潮早いし、こんなもんだな、やりましょうジグです、はい、ジグです、いや、ショックっすね、今のはめちゃくちゃショックだ、今のは、あ、ちょっともう切り替えていこう、ちょっと平場にエビ危険かもでかいのかかっちゃう、普通に食らいつかれるわいやー、二連チャンバラシはもうきついだろう、もうコメント欄なんか覚悟しなかんな、これった時分かりましたもんね、ね、ここここって、あ、来た、ほらほら来た、ほら来た、ほらほら、こいつこいつこいつ、食った時分かりましたもんね、ここって、あ、来た、ほらほら来た、ほら来た、ほらほら、こいつ、取るぞ、こいつは取るぞ、よっしゃ来たぞ、絶対取ってやる、やばい、絶対取るぞ、髪に変えた、ねえ、絶対取る、うわぁ、すげぇ、やばい、ドラグ緩めでいくよ、はい、絶対取るよ、うわ、すげぇ、重て、あ、すげぇ、来た、すごい、あ、すげえ、よし、よし、絶対取るでよ、絶対お前取るで、お前さっきお前タイラバついとけ、お前さっきのお前タングステンのお前あれいくらすると思ってんだ、お前絶対お前つけとけ、お前さっきぶっちぎったやつ、息を飲むこのやり取り、まさに激闘、おお、し、ドラグ出すまではいかないか、もうゆっくり持ち上げてきて、相手も必死だよ、生きるか死ぬかだから、うん、お互い必死、俺もね、叩かれるかどうかって瀬戸際だからね、もうこれでご飯食べてるからね、いやー、なきゃね、これはもう絶対根性取ってやる、絶対取ってやる、船が回るお前がそっち行くと船が回るじゃねえか船が回る、お前逃げても船がついてくでな、お前本当にそっちが、待って回るとハンディが片手になる、俺やります、はい、やります取れるか、きつい、でももうよしでかいやばい、もうやった、いや、てかタモ入っとらんて、タモ入っとらんぞ、タモから漏れとるて、二馬力この、ね、敷地内のにどうするって話だよね、添い寝してるよしおめでとうございます、はい、まあ、10キロとかね、15キロとかいかないけど、これ上等だと思います、まるまる太ってる、これさっきのもこれだね、これだね、うん、でもさっきのもうちょっとでかかったかな、そうですもう手応えちょっとあった、本当に正直、いやマジであった、多分、ね、だいぶぴったりじゃないと思うんだ、これすごい、まるまるしてる、もうちょっとでかかったと思うけどね、さっきの、よし、暴れるで、ほい、来た、
わーでかい、これはでかい。2馬力、喧嘩ぶり、やったやりました。おめでとうございます。嬉しいです。あ、もうガッチリロックしとるね。あ、もうこれだったらバレんかった ね余裕だったわ、うん、いきます、うん、あー、いったエラーを切って、エラーを切るとちょっと大変なの、ドバドバドバーっと出ちゃうから、そうだね、そこに、お、ナイスナイスです。逃げちゃまずいからね、ね、ここで逃がしたら、ここで逃がすわけにはいかない、叩かれるなんてもんじゃないここで逃がしたら大変よ。お、いいね、ほら、どんどん、あ、いい感じブチブチ出てる、ほら、ヤックン、うちストリンガー持ってきてませんよ。クーラーボックス叩き込めばいいんじゃないかこんなかもうそれ以外しょうがないよね。ね、そうだよね。ちょっと待った、普通になんか上がってきてない？何？おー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 おお、マジ？ちょっと待った、待って、おお、すげえ。なんだっけこの子。すげえ、マトウダイ。おお、わ、すげえ。あ、今ね、回収中だったんですけど、なんと皆さん見てください、これマトウダイですね。マトウダイいるんだね。今日神会？いやー、いいっすね。おお、オッケー。がっつり食っとる。ヒラメみたいだね、なんかね、なんか変わった形してるね、うん、あのマトウダイはね、ここが的みたいに見えるのでマトウダイって言います。ここがね、そうです、そうです。ああ、なるほど、はい、じゃあこれしまっときましょう。はい、わかりました、うん、お、今ちょっと、や、ごめんないわ、あの、いいとこだから、じゃあな。お、はいはい、よし、では、平場ですね、はい、平場を落として上げて落として上げてを繰り返します。はい、あ、そうそう、謝らんといかんことがあった。あのね、あの、これコードをちょっとちゃんとつけてなかったです。コメント欄で指摘ありました、ごめんなさい。はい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 、いやー、1枚タイ釣りたいな。釣りたいね。うーん、青物ね、釣れてくれとるから、まあ贅沢は言えんけども、でもまあ言うて釣りたい。あ、おお、来た、釣れろ、これ釣れろ、釣れろ、来てね、来てね、今の、よいしょ、よいしょ、来たー、よいしょ、来てね、今の、よいしょ、おい、ナイス、乗ったー、よいしょ、乗ったな、今良かったね、今良かった、見た、いや、カメラ回してる時そう、実はカメラ回してない時、今1時間半ぐらいずっと何もなかったです。で、さあカメラ回そっかって言って、今ようやく喋り出してこれ、ね、うん、今日どうした？でもちょっとタイプと違うかな、これなんか自信なくなってきた。なんかね、ゴンゴンゴンってなんだ、ほらあ、でもね、こっちの方が嬉しい。ちょっとこっちの方が嬉しい。よし、よしよしよし、あーいや、あいや、あいや、あいや、おい、はい、チョコリー、はい、方々でした、はい、方々でした可愛い方々でした。これはね、多分だけどちえみさんが喜ぶ。ちえみさんね、お刺身好きなんですよ。お刺身大好きなんで、で、ちっちゃいタイやとお刺身より塩焼きやんか、はい、これやとほぼまるっと刺身いけるんですよ。で、特にね、ポン酢で食べるの彼女は好きなので、これね、お刺身にしてこうシークワーサーポン酢を買ってあるので、それで食べたいと思います。はい、帰ってきまして、次の日でございます。おはようございます。今日はポッポちゃんが遊びに来てくれてます。生臭い女じゃないよあ、じゃあそれは動画に出てるかどうかわかんないじゃないかただ僕が昨日魚が好きだから、あの子は生臭いねって言っただけで、じゃあそれはプライベートトークですよ、はい、クーラーボックスいくぜ、よいしょ。おー、氷、あ、でかい、ちょっと縮んだな。今日はこれをね、ゲストのポポちゃんにブリシャブで振る舞いたいと思います。やったー、生臭いそれはもちろん、もちろん生臭い、おー、すげえ、いいね、ご家庭にある魚の大きさじゃないもん、なんかじゃないね、これ ねほっ、長さは足らんけど、でも重さがむっちゃ重いんだって、これ、うん、
詰まってるね、中じゃ詰まってる、バンバン太ってるわ、うん、ほっよいしょ、今日はちょっとゆっくり喋ってね、いつも早いもんね、いやいや、今日はもうちょっと慎重にいくから、いつも5倍速ぐらいでいくから、すごい、生で見れる、さばき姿、すごい綺麗、取れました、でこれは捨てずにブリ、ブリ大根用で、腹が太いね、ねー、パンパン、いやー、うわ、すげーわ、うわー、うわ、ちょっとコレステロール考えた方がいいね、この人、すげーこれ、見てこの白子、ほら、うー、すっごいわ、バンバン、ヤクの手ギトギト、油がすごいもん、うん、ほらこれすごい、すごいすごいすごい、わ、美味しいよ、ご立派だ ねこれはね、美味しいと思うよ、ポッポちゃん当たりかも、これやった、これ今日マジうまいと思う、マジ当たり会だと思う、これなかなかここまでのはね出ないよ、みんな食べたかっただろうね、みんなごめんね、みんなごめんね、ヤクのダメ、みんなごめんね、代表で止めちゃうから、感想を言うね、感想、感想を言うね、感想はい、ではこんな感じで折りました、はい、じゃあこれ三枚おろししていきます、三枚おろしか、三枚おろしだな、なんか6枚にもなりそうなぐらい太いね、うん、なりそうだな、さばき動画今までいろいろ見てきたけど、うん、この距離で見れるのやばい、おお、もっと近寄っていいよ、もっと近寄っていい、もっといい、もっと近寄っていいすげえ手元が狂いそうで怖いんだけど今の時期はあれ、なんかブリ線虫的なのはいないんだっけ、いや、もちろんいる可能性はあるよ、ただ、まあ少ない、少ないよな、なんか真夏とかやろう、ブリ線虫でもいるよ、記録的なのどうかな、すごい、あ、これ油乗っとる ねいいね、どえらい油乗っとる、どえらげな乗っとるね、どえらげな、ポッポ氏が真剣に見てます、真剣に見ております、なんでそこに刃物入ってくんだろうと、スーってね、なんかぐらいスーって入ってくの、入らんとこに入っちゃうもんね、そうそうそう、なんかこうこの包丁がって言われたらうっかり買っちゃいそうなぐらいな、さばきくがぐらい、これこれね、ちんさんがあの野菜切っとる本当に一回も研いでない包丁だよ本当何の手入れもしないからね、これYouTube に出すの本当にもうお粗末なぐらいなもうこの包丁すごいらしいっすよ、すごいっすよ、もうね、もう、うん、ちえみさんが野菜切ってる包丁だからすごい、うん、ねえ、めちゃくちゃ、なんでこんなスースーって入るんだろう、魔法使ってんのかな、そうだよ、ブリ線虫いました、えいました、ブリ線虫、ババン、あ、これ、はい、これほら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 、気持ちいい、HFC 代表として代表なんだろう本日本日で ってことでこいつをカマを取ってきます、これはブリカマってやつでございます、そうやってカマ取っていいんだ、下からそうで、ブリはね捨てるとこないからね、本当にね、ね、こうやって綺麗にカットすればカットするほど、はい、食べるところ増えるからね、これも一切れとしてブリ大根で食べれますんで、必ず僕は取っておきます、はい、で、ここみんなここね、捨てがちなんやけど、うん、見てここここ硬いもんでね、捨てがちなんやけど、うん、ここはね、こうやってねまっすぐ落とす、で、これ実はブリ大根でこのまま入れるともうここトロトロでむっちゃ美味しい、これ絶対捨てちゃダメ、ブリトロ、ブリトロ、はいはいはい、大根にした時にね、ブリトロになる、で、これちょっと引くと刃渡り足らんでね、こんな感じになって、でこれを刺身用にちょっと引いてみようか、お刺身食べたいでしょ、食べたい、はい、わー綺麗、綺麗、バヤーン、ババーン、ババーン、ババーン、でこいつ
つを今から、わめちゃうまそう。やばい。お刺身もお醤油じゃなくてポン酢？ちょっとポン酢でいっちゃってほしいですね。へえー。わーい。いやもう食べちゃって。あ、いいんですか？じゃあカメラ止めます。あ、いやいやカメラ。シェフ。いいよ。やっちゃって。こちらポコちゃんにぜひこれでね食べてほしいんですけど、シークワーサーポン酢。あ、絶対。めちゃめちゃ美味しくて。おすすめはちょい漬け？あ、もうたっぷりいっちゃって。たっぷりいっちゃって。一噛み一噛みに、うん、じゅわじゅわって、あ、油出てくるの。おお、やばいよ。いや、油出てくるって。ごめん、ごめん、どうした？油出てきちゃうって。うん。いっちょいっていい？いっちょいっちゃって。僕もモザイクかける。うん、全部もうやってて。全部かけて。全部かけるモザイク。うめっ。やばいよこれ。じゅわ。うめっ。ね。うん、あ、うまい。甘っ。油が鬼甘いんだけど。お隣さん来た。うん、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 うまいでしょ、うん、うまいでしょ、うん、どうぞどうぞ、うん、あ、うまい、どうぞ入っていいよ、入っていいよ。お隣さんが来ました。こんにちは。こんにちは。ポポちゃんです。謎の対面で。そうですね。ということで調理始めます。あ、お箸持ってる？持ってきた。え、じゃあもうこれ。あ、もう適当に食べて。めっちゃ美味しいで。ブリ大好き。ってことで。ってことで。はい。ってことで。こちらしゃぶしゃぶ用でございます。どうぞ。やったっバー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 、これ何の曲？わからん。ちょっとあの舞い上がった時の瞬間の曲です。これじゃあ、いいの先から、はい、どうぞ。この湯は何？あ、これはね、今あのブリの、これブリ大根用やけど、一回湯通しして臭みを取るやつ。ブリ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 シャブシャブシャブ、この水菜を絡ませてと。いただきまーす。食べた。お、興奮してる、興奮してる。どんどんどん。美味しい。あれ美味しいよね。よし、いく。いく。女組長みたいになってる。よし、いけ。女組長になってる。よし、いけ。感想言わずに。感想なんていらんだろ。手下に振ったわ、感想言わずに。水菜絡ませてね。水菜に絡むように。ちょっとなんかこのワードセンス求められるな、食べた後の。ねえ。どんな感じ？こんな感じ？オッケー。いや、一言ワードセンス欲しいな。やばい。いただきます。ワッホーって言ってる。ワードセンス。ワッホー。ワッホーって。何その言葉。初めて聞いたんだけど。ワッホーってなんだよ。本日は動画ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。いいね、コメントいただけたら嬉しいです。チャンネル登録まだの方はチャンネル登録も教えてください。ベルマークもお願いします。言わないの。おすすめの動画もね、こちらありますんでね、よろしくお願いします。バイバイ。バイバイ。言わないじゃん。最後言う。